ん？皆さんこんにちは。ちょっと NG 今。なんで NG なの？腕が出た。どうしてたんやけど、腕出て。いや、腕がここから出てたから。ほんでいい？はい、みなさんこんにちは、ケンです。新しいキッカーとキッカークライム、こちらを購入しましたので開封と設置をしていきたいと思います。今までサイクルトレーナー3本ローラーとか固定ローラーとかハイブリッドローラーとか使ってきたんですけども、スマートトレーナーは初めての購入になります。今回選んだのは和風です。まあ、理由は特にないんですけど、まあ、以前私、ラファのイベントでズイフト体験した時に、まあ、そこでもやっぱりズイフトジャパンさんが使ったのは和風でしたし、まあ、ズイフトをしたいっていうのが一番の目的ですので、まあ、それだとやっぱズイフトジャパンさんが推奨してる和風を選んだわけです。で、まあ、せっかくなんでクライムもつけて、で本当はキッカーヘッドウィンドっていう風が出るやつもあるんやけど、風が出るやつも欲しかったんですけど、納期的にすごい今売れてるらしくて、これ新しいのも、これも結構もう一番早い段階で予約したから今来てるんですけど、かなり年内に来ないんじゃないかなっていうぐらい人気らしいです。ヘッドウィンドが意外にもないんだって。あれ買うんだと思って。扇風機、でも結構高い、3万いくらぐらいする。扇風機もうすごい強烈な風も出るし、例えばトレイン組むじゃん、トレイン組んだら風が来なくなったり、スピード加速したら風が強くなったりっていう、そういう高機能なやつだから結構高い。それってだから追い風を受けてる感じの、そうで、誰かの後ろに入ったら風が来なくなるのもある。そう、ただそれが3万いくらだとダイソンと迷うよね、ぶっちゃけ。実用性、普通の扇風機機能として使うんじゃないからね。まあそうね。でそれも予約本当は買う予定だったんですけど諦めました。納期が長すぎて。開封していきたいと思います。キッカークライムからいく？皆さん、この2個でなんとカーボンロード買えますよ。ね。え？ 2 つで20万円。すげえ。梱包がすごい。何入ってんの？じゃーん。キッカークライム。え、めっちゃ入っとるで。何これ、なんかこの変な筒みたいな、多分そのフロントフォークに寄ってみたいなのかな、ここにこうつける、なんか海外用のコンセントみたいな、めっちゃ入ってんだけど大丈夫？日本で使える？これ大丈夫？変換できる？え、どうしよう。次キッカー出す？すごい、なんかリモコンみたいについてるよ。え、道の上、え、何これ？ケーブル。重い。お、スプロケついてる。いや普通ついてないと思ってたけど、そのメーカーさんに電話した時に、いや、なんか 1128T の
新マノじゃないなんかどっか分からんけどついてますよみたいな。11足用がついてるんかな。だから1128だったら、クォーターかキャノンデール使えるから、これが新しいシステムね。ダンシングとかできるやつ。要は横揺れこうやってふにゃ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 みたいならしいよ。これが新しいキッカーで、かつ、いやなんか固定されてたみたい。でも前のキッカーコーはつけれんらしいけど、キッカーはなんかこれだけ売ってるんやって。あ、じゃあ付属でつけてる。うん、そうそう。あとは精度とかも上がったみたい。要は画面との連動の、やっぱ11速やわ、これついてんの。だから11速じゃない人はちょっとかわいそうだね。そうね、うん、それはどれでいく？どうしよう、キャノンデールでいいんちゃう。結局なんかセラミック BB とか履いてる方が絶対有利でしょ。有利有利でしょ。回転だって、回転あの回転とか含めドマーネでもいいんだけど、エボでいいんじゃないとは思ってるよ。日本だから日本用だけにしてほしいよね、個人的には。これ1,2,3,4つあるよ。で全部使うとか思えん。こっちも4種類だから各国に対応してんでしょ、この形。じゃあ日本でコンセント水平なのに青い足の固定タブを押して足を開く。あ、これ押すの。お、押せる押せる。青い固定を足を開いて、ね、重い。めっちゃ重い。そりゃそうや。これで足開いたんかな。で、アプリダウンロードって書いてある。611とかなんかいっぱいあるのに、これ何の意味、どういう意味、どういう意味知ってる。もういいわ、適当だ。よくわからん、よくわからん。ちょっとやってみるわ、やってみるわ。あ、めっちゃ軽い。下がってる？クライム。え、なんか下がってる気が、下がってるよね。あ、すげえ、上がった、上がった、上がった。あ、1% だった。上がった、上がった、上がった。あ、すげえ、すげえ、すげえ。登ってる。すげえ。なにこれ、楽しい。なになに、マリオカート。なに、マリオカート。アイテム、マリオカート、何これ、加速すんの。ないマリオカートみたいなんだけど、何これ、どうやって使うの、あれ。下がった。あ、楽、めっちゃ楽。下りやね。いやいや、きつい。6%。何これ、めっちゃ楽しいんだけど。かなり反応いいね。やっぱ前にいるときつい感じするけど、気のせいかな。下がるわ。ちょっと先行って。めっちゃ離されるやん。きつい。あっつ。扇風機はいるわ。熱中症になるわこれ。あ、でもなんかね、横にね、こうボヨンみたいな感じになる気がする。キッカーの方ね、なんかボヨンみたいな。待ってるよね、ここ。これが新開発のやつ。横揺れがある気がする。確かに。もういいかな。はい。
今、まあ、設置して Zwift でちゃんと連携してるかって確認しましたけど、やっぱキッカークライムこれあるとめちゃくちゃ楽しい。違う、やっぱり上がると、上がったり下がったりするのが、なんだろう、ここ勾配なんだっていうのが、そのここの重さ、勾配上がると重くなるんだけどペダルが、それだけじゃなくてこう姿勢が変わるっていうのがすごい自分の中では楽しい。ゲームみたいな。そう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 。やっぱ扇風機は欲しい。やっぱその強風をしながらしないと熱中症には、中でやるとはいえ熱中症になるかなという感じですね。じゃあ Zwift はおいおいね、時間見つけて自分のアカウント、今とりあえず作っただけなんですけど、作ってこれから走ってダイエット頑張りたいと思います。はい、はい、頑張ってください。本日の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。